皆さんこんにちは、つくばやしレディースの藤井志保です。私は、子供の頃縄跳びが好きで、いつも休み時間縄跳びをしているような子供でした。よくやっていた練習は、走るのが好きだったので、いっぱい走ってました。もっとボールを使っていろんな練習すればよかったなとちょっと思ってます。現在のクラブの状況ですが、活動中止中で、練習ができていない状況です。活動再開もいつになるか目処が立っておらず、チームのみんな不安なまま過ごしていますが、自分たちにできることを、一人一人やって準備をしているところです。今子どもたちにやってほしいことは、いつもより家族と過ごす時間がたくさんあると思うので、お父さんお母さんやおじいちゃんおばあちゃん、兄弟との時間を大切にしてほしいと思います。